はい、ゆっきーでーす。今日はですね、足立区の、西武通園というところにね、やってきました。結構ね、周りがね、公園ってなってて、公園になってるみたいで、はい。で、その真ん中あたりにこの西武通園があるらしい、っていう感じになってますね。それじゃあね、入っていきましょう。はい、入ってきました。早速水槽がありますね。何の水槽ですかね。特に何もない。お、水槽、でかい水槽ありますよ。お、あ、リス、あ、リス生きてるわ。模型かと思った。リス生きてる。リスがいますね。うわ、すげえな。リスがここで飼われてます。あ、なんか管が通ってあっちに行けるのか。へー、このなんか管みたいなのを通って行き来できるみたいですね。どんぐりなどのナッツ以外も食べるよって。ほら、そこにいるんだ。ほぼ微動だにしない。生きてんの。金魚がいます。でけえな、この水槽も。おお、ランチュー。蝶だって。うわー、チンチラがいるらしいぞ。チンチラが、あ、すごい、あ、いた、あそこにいるチンチラ。ほら、結構でかい。ウサギぐらいあるな。おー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 、わー、かわいい。今見た、なんかちょっと伸びたぞ。チンチラ。身長140センチぐらいの人しか入れないよ。中入って覗けるみたいですね。ほら、チンチラくん。チンチラくん。お、カエルがいる、カエル。おお、アフリカツメガエル。ツメガエル。お、カエルだ。カエルだよ。カエル。さっきさ、オタマジャクシいたでしょ。ほら。オタマジャクシ大きくなってカエルになるんだよ。うわ、なにこれ。お、日本アマガエルだ。これはアマガエル。ウーパー。これ普通のアマガエル。ほら。ウーパー。いた。大きすぎ。おてて、こうやって。アマガエル結構でかいな。こんなでかかったっけ、こいつ。ほら、そこにくっついてる。で、マダラヤドクガエル。これは、これ毒持ってるやつだっけ。あ、いた。うわー、こんなとこにいる。おい、こっちもいた。すげえいっぱいいる。うひゃー、3匹固まってるわ。うわ、すげえな。すごい蛍光色。マーブルサラマンダー。おほー。
ょっと見当たらないですね。メキシコサラマンダー、かっこウーパールーパー、別名ウーパールーパー。でっけえ、超でっけえじゃんこのウーパールーパー。こんなでかいのウーパールーパーって。20センチ、体長20センチぐらいあるぞ。25センチぐらいある。25センチぐらいあるぞウーパールーパー。でっか、超でかいじゃん。お、これなんだ、トカゲ。これ何トカゲ、特に書いてないけど、トカゲくん。うわすげえ。あ、魚もいるわ、魚。ほら魚、魚。あった、インドシナウォータードラゴン。はい、インペラトール、これヘビですね。うわ、でっけえ、これかよ、超でっけえじゃん。いやー、でっけえ、これ全部ヘビだよ。でっか、アカアシガメ、カメですね。カロリナハコガメ、カメちゃん、カメちゃん。おー、でかい、でっかー。あれですね、2匹います。うわ、でけえな。20センチくらいあるわ。2、30センチありますね。あ、ヘビ。お、ちゃんとほら蒸気が出て、熱帯雨林だから。ベーレンニシキヘビ、インドホシガメ。あ、いた、これ見たことある、これは見たことある。ほら、あ、でっけえ。うひゃ、すっげえでかい。これ何メーター？1メーターぐらいあるか。うひゃ、食ってる食ってる。はあ、すげえでけえぞこのカメ。これ何ガメだこれ。何ガメかは書いてないな。乾燥地のリクガメ、ケズメリクガメ。あー、ケズメリクガメ、これ聞いたことある。お、蝶だ、蝶、蝶だぞ、蝶、蝶。お、お、サナギ、アゲハチョウ、なんとかかんとかのサナギ。もう羽化してる、これ。長崎アゲハが羽化してる。うひゃー、大ゴマダラのサナギ。サナギがいっぱいいますね。超羽化してる、これも。ほら、はい、大ゴマダラ。うひゃー、すごい、女の人がなんかやってるわ。かわいい女の子、かわいい美人さんがいる。美人、あ、すごい、すげえ。これ黒アゲハ。これ標本か、これ標本ですね。
これが長崎アゲハっていうんだな、これ。で、これが黒アゲハ。で、アゲハ。これがアゲハで、これがキアゲハ。あ、やっぱキアゲハは綺麗ですね。リュウだ。お探しの間取りだと、家賃このぐらいですかね。え、深海の世界うわっ、オオグソクムシ、うひゃー、ダンゴムシみたい、ほら大オオグソクムシみたい、うひゃー、初めて見た、はあ、ケズメリクガン、おお、食ってる食ってる食っとる食っとる、うひゃー、これ迫力満点だな、パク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 、昔ね、この辺が大きいし、冷たい海の世界、冷たいの、オオカミウオ、魚です、あ、いるいるいる、でっか、うえでかい、お、カサゴか、え、なんだこれ、夢カサゴ、サギフエ、チゴダラ、フサギンポ、お、すっげえ形のやつがいる、これ、うわ、サヨリみたい、おいしい、カサゴ、すごいなこれ、めっちゃかわいいね、これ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 、あ、なんかミミズみたいなのいいね、あれ、お、なんかいたぞ、うん、あ、カブトガニだ、アメリカカブトガニ、ほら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 、うひぇー、カブトガニなんて初めて見た、はあ、カブトガニ初めて見た、うわ、イソギンチャクみたいなのがいる、うわ、なんだこれ、花形サンゴ、お、なんかいる、今動いたぞ、こいつ、こいつ動いたぞ、花形サンゴ、小枝なガレー花サンゴ、これサンゴだ、これ全部サンゴですね、はい、でかい、イソギンチャクみたいなのがいる、あ、ナマコだ、ナマコ、うわ、綺麗なイソギンチャクだ、これクマノミ、クマノミ、隠れクマノミがいるわ、あそこに、で、あの奥の水槽は？あ、チンアナゴ。あ、チンアナゴ初めて見た。うわー、ニコ生でしか見たことないチンアナゴ。ほら。これ。チンアナゴ。こっちにもなんかチンアナゴっぽいのがいる。
ニシキアナゴだって。うっしゃ、かわいいな、こいつ。うっしゃ、チンアナゴだ。初めて見た。はえー。思ったほど、あ、こっちもいるわ、ほら。ここに2匹。うわぁ。やっぱ間近で見るとあれだな。結構目がでかいな。こいつ何やってんの？なんか砂かけてるな。あ、チンアナゴ潜った。ん？なんかうんこみたいなのがある。なんだこれ、なんだこのうんこみたいなの。あ、タツノオトシゴがいる。あそこにタツノオトシゴがいる。ほら、あ、こんなとこに、ほれ、魚。タツノオトシゴも初めて見たな。なんかくっついてるぞ。あ、フグ、フグみたいなのがいる。カワハギ、カワハギかな、カワハギか。アマモの世界、海に広がる大草原、アマモ。へえ、アマモだって。マナマコ、アミメハギ、ニクハゼ、ミズヒギゴカイ、クサフグ、あれクサフグか、サンゴダツ、タマシキゴカイのフン、あ、フンか、これ。なんかクソみたいなのあるのかな。キヌバリ。ほら、土壌みたいなのがいる。あっちにほら、タツノオトシゴがいる。タツノオトシゴ。あ、タツノオトシゴほら、くっついてるわ。あそこにも。うひゃー。草にね、尻尾でひっついてます。草に尻尾で、ついてる。あ、ナマコもあっちにいる。あっちにナマコもいるな。おお、タツノオトシゴ。はい。走ってる子供がいるな。やったかたーん。お、クラゲだ。クラゲ、水クラゲ。おぉ、はい、よいしょ。足立区生物園園内マップ。もう周りがね、あの公園なんだ。走らない。リュウだ。条件は今よりいい会社。以上。走らないって書いてある。走らないって書いてある。ここは磯の世界。磯。おお。なんだこれ。ネコザメと、ドチザメと、トラウツボ、ハワイウツボ、オヤビッチャ、ギンユゴイ、カゴカキダイ、トラフナマコ。おーおーおーおお、サメだ、チョウザメだ。これチョウザメだろ、これ。あ、ネコザメだ。うわ、でっけー、なにこれ。これネコザメ、これ。サメだ、サメ。お、人で。あ、ウツボがいる、あそこに。ほら、
ウツボ。お、サメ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 、猫ザメ猫ザメ。ほらサメちゃんサメちゃん。おー、来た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 。マングローブの世界。マングローブ。あ、いる魚。これ鉄砲魚だろ。違う？ヒメツバウオ、南トビハゼ、スメナガヨコバサミ、キバミウニナ、いで、リボンスズメダイ、アーチャーフィッシュ。アーチャーフィッシュだって。口から水鉄砲を発射して水面上にいる昆虫などの小動物を撃ち落とす。やっぱ鉄砲魚だと思った。鉄砲魚っぽいなと思ったらやっぱ鉄砲魚だった。へぇ、なんかちょろちょろって痛くない？あ、なんかいる魚。おお、鉄砲魚。うわ、この鉄砲魚のこの目ん玉。あ、なんか今水出した。水出したぞ今、ピュッて。見た見た見た。今水出したよ、ピュッて。今ね、ピュッて水出したんだわ。でも結構あの水のしぶきみたいなのがついてるんで、やっぱ発射するんだろうな。アーチャーフィッシュの餌やり毎日13時。13時終わったんだよな。矢のように餌を射る赤虫を、自慢の水鉄砲を飛ばします。はい、ジャングルの世界。お、アロワナ、カーブ、ビルマニシキヘビ、チリメンナガクビガメ、クラウンローチ、レッドフィンバルブ。あ、なんかいる。ウナギか。なんだあれ。うわ、でっけえ、あのニシキヘビ。これ何メーターあるんだよ。うひゃ、直径10センチぐらいあるぞ。10センチか15センチぐらい。うわぁ、うわぁ、あそこちょっとここ入ろうかしら。あ、入れる入れる。はい、もっと入る。いけててて。下に潜り込んで、で、よっちょ、よっちょ。大人で入ってるのは俺だけだな。おっと。うわぁ、ほら。中入ってきちゃった。中。うわぁ、ニシキヘビでけぇ。俺のスマホの直径、スマホの横幅ぐらいあるわ。いや、それ以上あるな。うわぁ、すっげぇ、ぐっと俺のあの太ももぐらいあるね、あの太さが。太さ俺の太ももぐらいあるよこいつ、マジで。よっちょ。
いしょよいしょよいしょ、チンチラくんは？よし、ちょっと他のとこ、他のとこ行くか。ああ、暑い暑い。お、写真撮りがいるわ。リスちゃん、リスちゃん。シマリス、これシマリスだろ。よし。